日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の電車は17時6分発各駅停車大宮行きです。次は赤羽に止まります。各駅停車大宮行き発車いたします。しばらくお降りください。各駅停車大宮行きドアが閉まります。